皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのとしです。中学校の歴史3分チェックプラスアルファ、この動画はまず大切な言葉を3分間で覚えます。次に穴埋め問題でその言葉を覚えているかどうかをチェック、最後プラスアルファで簡単な問題を解く、とこういう作りになっています。今回は古墳の時代についてお話しします。3世紀後半になると近畿から瀬戸内海沿岸にかけて古墳、これが作られるようになりました。古墳が盛んに作られた6世紀頃まで、この時代を古墳時代、このように呼びます。古墳にはいろいろな形があります。代表的なものはこの3つです。これが前方後円墳、四角いのは方墳と言います。丸いのが円墳です。古墳というのは豪族の墓で、その上には埴輪と呼ばれる焼き物、これが並べられていました。この古墳の時代、今の奈良県に豪族が集まって大和政権という政権を作ります。この大和政権の王はこの大王と書いて王騎と読むんですけど、王騎と呼ばれて、この政権が及んだ地域、地方には前方後円墳が多く作られました。前方後円墳、これですね。ですから今も前方後円墳が残っている地域というのは当時大和政権の影響を受けていたと、こういうことがわかるんですね。そしてこの古墳の時代、大陸や朝鮮半島から日本に移り住んできた人、この人たちを渡来人と言うんですけれど、この渡来人によって日本に漢字や仏教などが伝わってきました。今回覚える言葉は7つです。古墳、古墳時代、そして埴輪、大和政権、王騎、前方後円墳、そして渡来人、この7つを覚えます。もう一度確認のため読んでいくと、3世紀後半になると近畿から瀬戸内海沿岸にかけて古墳が作られるようになりました。古墳が作られた、盛んに作られた6世紀頃まで、これを古墳時代と呼びます。古墳は豪族の墓で、その上には埴輪と呼ばれる焼き物が並べられました。そしてこの時代、奈良県に豪族が集まって大和政権というのができます。この大和政権の王、これは王騎と呼ばれ、この政権が及んだ地域、地方には前方後円墳が多く作られました。そしてこの時代、大陸、朝鮮半島から日本に移り住んだ渡来人によって漢字や仏教などが日本に伝わってきます。では次、穴埋め問題で覚えているかどうかをチェックしましょう。では覚えているかどうか、穴埋め問題でチェックしていきましょう。先ほど赤い文字で書かれた部分、番号になっています。同じ番号のところには同じ言葉が入ります。私がこの文章順番に読んでいくので、皆さんはこの番号のところ入る言葉を私と一緒に言ってみてください。ではお願いします。3世紀後半になると近畿から瀬戸内海沿岸に古墳が作られるようになりました。古墳が盛んに作られた6世紀頃までを古墳時代と言います。古墳の形、前方後円墳、方墳、円墳でしたね。古墳は豪族の墓で、その上には埴輪と呼ばれる焼き物、これが並べられていました。そして今の奈良県に豪族が集まり、大和政権、これを作りました。大和政権の王は王騎と呼ばれ、この政権の力が及んだ地方は前方後円墳、これが多く作られていました。この時代、大陸や朝鮮半島から日本に移り住んだ渡来人によって漢字や仏教などが伝わってきます。もう一回やってみましょう。3世紀後半になると
近畿や瀬戸内海沿岸に古墳が作られるようになりました。古墳が盛んに作られた6世紀頃までを古墳時代と言います。形は前方後円墳、方墳、円墳ですね。古墳は豪族の墓で、その上には埴輪と呼ばれる焼き物が並べられていました。今の奈良県に豪族が集まって大和政権、これを作った。大和政権の王は大君と呼ばれ、この政権の力が及んだ地方は前方後円墳が多く作られました。この時代、大陸や朝鮮半島から日本に移り住んだ渡来人によって漢字や仏教が日本に伝わってきます。できましたか？ではプラスアルファで簡単な問題を解いていきましょう。プラスアルファで簡単な5つの質問に答えています。答えは書きません。すべて口で言います。私が問題を読んで、その後答えを言うんですけれど、答えを言う前にはいと言います。皆さん、はいの後で私と一緒にその答えを言ってください。お願いします。では始めます。次の質問に答えましょう。1番、古墳とは何ですか？はい、豪族の墓。2番、古墳の上に並べられた焼き物を何と言いますか？はい、埴輪。3番、古墳時代、今の奈良県に生まれた政権は何ですか？はい、大和政権。4番、この政権の力が及んだ地方に多く作られた古墳の形は何ですか？はい、前方後円墳。5番、漢字や仏教などを伝えた大陸や朝鮮半島から日本に移り住んだ人たちを何と言いますか？はい、渡来人。どうです？スラッと言えました。もう一度やってみます。また一緒にお願いしますね。1番、古墳とは何ですか？はい、豪族の墓。2番、古墳の上に並べられた焼き物を何と言いますか？はい、埴輪。3番、古墳時代、今の奈良県に生まれた政権は何ですか？はい、大和政権。4番、この政権の力が及んだ地方に多く作られた古墳の形は何ですか？はい、前方後円墳。5番、漢字や仏教などを伝えた大陸や朝鮮半島から日本に移り住んだ人々を何と言いますか？はい、渡来人。どうです？言えました？今回は古墳の時代についてお話しました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。